まあ、ゴーカートフィーリングなんて言われてるホイールベースの短さと、あとキャンバストップ風にもなるこのソフトトップ、カブレオレなんでやっぱり内装も外装の一部っていう感じするじゃないですか。そういうことです。はい、でここモケットの標準のやつを仕入れてこない月村さん、さすがだなと探してました。これをわー、でもこの感じただ乗ってるだけなのに、この探検してる感じしません？いいね。だ今僕一番買うべき車だと思って、ボンドチャンネルをご覧いただきありがとうございます。本日はボンドカーズ裏より車両紹介の動画をお届けいたします。今回もよろしくお願いします。はい、ボンドカーズ裏のツッキーです。よろしくお願いいたします。今回ご紹介させていただくお車がミニクーパー S コンバーチブル2021年式8400キロこちらの車両になります。またいいのを仕入れてきましたね。はい、夏い暑い、はい、ちょっとあの紹介するにはちょっと暑すぎる季節と気温なんですけれども、ね、はい、あの月村整列厳選車両なんで、そうですね、はい、今回も現ミニ乗り月村整列と元ミニ専門店メカニックの2人でご紹介させていただきたいと思います。でまず今回クーパー S コンバーチブルってすっごいいいの仕入れてきたなと、はい、ようやく見つけました。はい、っていうのも今このミニのコンバーチブルのラインナップって3グレードじゃないですか、はい、1だけないんですよ、うん、一番ベースグレードの1がなくてクーパー、クーパー S、ジョン・クーパーワークス、はい、でジョン・クーパーワークスって結構こうスパルタンじゃないですか、うん、でそれと屋根が開くのってちょっとこう、うんうん、なんですか、そうですね、バランス的に、はい、まあ、逆にそのアンバランスさが良かったりそれが個性だったりするんですけど、うん、やっぱりオープンカーでちょっとおしゃれに乗りたかったりだとか日常のその足として使いたいっていう方も少なくないと思うんです、うん、でそうなってくるとクーパーかクーパー S の選択になってくると思うんですけど、はい、クーパーだと3気筒じゃないですか、うん、でちょっと3気筒なのどこどこ感はなとか、そうですね、はい、まあ、乗るとすごくいいんですけどね、うん、だそんな中クーパー S っていうのは割とマストなんじゃないか、うん、で今回このボディカラーも絶妙なのを、はい、ルーフトップグレー、はいはい、でミニって結構歴代なんか渋めの色多いですよね、うん、そうですね、なんかポップな色って少ないですよね、うん、なんかビビッドな色というか割と渋いグレー系とか、うん、これ何色って言ったらいいのみたいなの多いですよね、はい、そんな中でこの新色のこちらのルーフトップグレーちょっとですけどなんか赤というかピンクっぽさもなんかわずかに感じるんですけど、うん、まあ、全体的にはこの明るいベージュというか、そうですね、ベージュっぽいですよね。でこの辺傷が目立たないのもありますし、うん、高級感もあるんでこのカブリオレのボディにすごくマッチしてると思う、うん、そして今回ご紹介させていただくのは一応現行の一番新しいタイプのということで、はい、マイナーチェンジが2回行われてるんです、はい、で1回目のマイナーチェンジでその透過類の、うん、まあ、一新だったりとかってあったんですけど今回この2回目のマイナーチェンジ後のやつなんで結構変わってますね。そうですね、はい、でなんか寸法とか見たらなんかこのグリルの関係か2センチぐらい車もちょっと長くなってるということでこの辺が一新されてると。あとフロント周りのトピックとしてはエアのその流れる感じがすごく改善されてるということでフォグもついにクーパー S なくなりましてここのダクトになったんです。そうですね、でこれがそのままホイールの横に流れるエアカーテンの役割、うん、そしてあとは今回そのグロスブラックになるパッケージも入ってるということで、はい、各部がグロスブラックです。2回目のマイナーチェンジでここも同色になったんですね、うん、これあれですかね、その前その前の前でプラスチックが焼けて青くなっちゃうので、はいはい、学習した感じですか、ね、あれ本当にやめてほしいあの中古車市場で車探したことある方とか、はい、まあ、乗ってる方はご存知だと思うんですけど、はい、ここがツヤありのプラスチックのパーツなんですけど、はい、みんな焼けて青くなっちゃう。そうですね、で結構交換したり乗ったりなんかありますけど一応一番新しいタイプだとここが同色になってるんで、まあ、そういった耐久性もアップしてますし、あと表情だいぶ変わってません、うん、そうですね、だいぶこうすっきりしたっていうか、この前その前の前って割とここが強調されてて、うん、ちょっと個性的な顔つきだったんですけど、よく見ると結構細かい感じはするんですけどね、全体的には結構すっきり収まった感じで、この辺ちょっと空いてたりとか、そうそうそう、うん、立体的になってたり、まあ、個性的な部分もありますけど全体的に言うと確かにすっきりします、うん、こんな感じの前回り、そしてヘッドライトのリングなんかもしっかり黒くて中も黒いタイプ、アダプティブなやつですよね、ハンドル切るとライトがついてくるタイプのこちらのヘッドライトになっております。そして早速横に回っていきましょうか。足元もしっかり黒いタイプ、まあ、17インチですけれどもこの辺が、これ今多分標準で選択ないやつですよね。あ、そうなんだ、オプションになると思う。あ、はいはいはい、はい、そうですね、こちらのホイールが装着されてる、はい、でさっきちょっと下見でも言ってましたけどもうホイールが
あの激しくブレーキダストで汚れちゃうんで、はい、このあたりはもう、ご購入と同時に変えていただきたい、はい、で費用的にもそんなにあの何十万円でかかるパーツじゃないんで、そうですね、まあ、低ダストのブレーキパッド入れていただけると、はい、この辺が乗りやすくなってくるかなと。その辺もご納車時に言っていただければご用意することもできますので、お気軽にお問い合わせください。そしてあとは今回全部ノーマルなんですよね、はい、なのでこの辺もご要望に応じてローダウンしていただいてもいいと思いますし、あとは今回ご紹介させていただくのが、いろいろあるパッケージの中でクラシック、なのでアダプティブのサスペンションがついてないタイプです、はい、なのでサスペンションのその減衰力が固定のタイプになりますので、まあ、乗っていただいて、まあ、割とちょっとこの固めの独特な乗り味がメインのキャラクターだったりしますけども、いや乗り味ちょっと硬いんだよなとか、逆にそのスタイリング、うん、そっちもうちょっと優先したいんだよなとかっていうのがあれば、もうこの辺も無限大ですからね。でもミニの中ではこれはこの足は柔らかい。そうですね、歴代からするとだいぶ乗りやすくなりますね。歴代からするとだいぶ柔らかい。それでも結構あの、まあまあね、市場レビューとか見ると、ね、はい、信じられないぐらい硬いって書いてあったりもするんで、まあ、あとはタイヤの組み合わせなんかにもよると思いますけど、今回17インチですしノーマル車高なんで、まあ、割とその中でも乗りやすい方ではあると思うんですけれども、うん、まあ、この辺もご要望ありましたらいろんなものがご提案できますんで、お気軽にお声かけいただくといいんじゃないかと。そしてあとはサイドスカットルなんかも現行タイプでちょっとリニューアルしまして、うん、この形好きっすね俺。あ、本当っすか、はい、あ、ダメ、ちょっと僕的にはここすごくチープだなって思っちゃいました。そもそもここそんなにどれもまあチープっちゃチープじゃないですか。その中でもこのデザインは俺はでも先代とかジョン・クーパーって割とこのツヤのある黒だったりとか、はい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 、メッキだったじゃないですか、うん、現行でこのザラザラの比率が大きくなったんで、まあ、素地の感じですよね。まあ、この辺もいろいろ出てますから、ね、はい、そうですね、この辺も変えていただいてもいいのかな、はい、そして LED になったんです、ね、そうですね、はいはい、そしてあとは全体的なこのシルエットとホイールベースの短さじゃないでしょうか、はい、まあ、ゴーカートフィーリングなんて言われてる、うん、このホイールベースの短さと、あと内装で紹介しますけれども、キャンバストップ風にもなる、うん、このソフトトップで、上見ていただくとこのユニフォンジャック柄になってるんですよね。そうですね、これ選べたらもっといいなと思うんですよね、うん、茶色のトップとか、うん、グレーのトップとか、一応これだけになるんですけども、こんな感じのおしゃれな、そしてこの辺なんかもしっかり黒くて、でこの辺も黒くしたいですね。そうですね、合わせてここはご購入と同時に黒くしていただきたいと、はい、そして急行なんかもこのタイプ、はい、これもあのクーパー S 以上じゃないとこれならないじゃないですか、うん、で結構あのクーパーとかワンの方も交換したいなんて、そうですね、言われるぐらい、こうミニのキャラクターを表す部分ですし、うん、まあ、ちょっとこのお気に入りのポイントかなと。そして後ろも同様に17インチ、まあ、ホイールも無限大ですからね。そうですね、はい、まあ、いろいろ選んでいただいてもいいんじゃないかなと思います、うん、そして後ろに回っていくと、前回のマイナーチェンジでおなじみになったこのユニオンジャックテール、はい、これよく見ると左右でデザインが違うんですよね、うん、このユニオンジャックなんで、ここの細い部分と太い部分が、ひっくり返しになっていると。こちらの LED のテールランプ、あとはガーニッシュなんかも、前回のマイナーチェンジで新しくなったこのデコボコがないやつですよね、はい、そしてエンブレムも途中で一新されて、うん、現行のタイプのミンのエンブレムになっております。そしてリアのバンパーも結構変わりましたね。そうですね、はい、ちょっと立体的になったというか、エアロ形状になりましたね、うんうん、特にこの辺なんかがこう出っ張ってたり、はい、あとは同色のパーツがこの辺ついてたり、うん、この辺かなりいいんじゃないかなと思います、うん、そしてモデルレターなんかもこの辺しっかり、でもこれ S はちゃんとメッキなんですね、うんうん、ちょっと僕塗りたいなと思ってます、はい、まあ、この辺もご要望あればそうですね、はい、できると思います。あとマフラー、まあ、最近ちょっといろいろ規制とか、まあ、その辺の関係でなかなかこう選択肢は少なくなってきてると思うんですけど、まあ、出口だけ交換なんかもいろいろありますからね、うん、まあ、この辺も触っていただいていいのかなと思います。ただ一応こうブラッククロームで、あ、これちょっと黒くなってるんですね、うん、今気がつきました、うん、ちょっと締まってる感じはしますけどね、はい、こんな感じのリア周りになっております。じゃあ続いて内装見てみたいと思います。コンフォートアクセスもしっかりついてて、内装がまたこれおしゃれじゃないですか。これさっき言ったそのトリムの4種類、エッセンシャル、クラシック、JCW、ユアズの中のクラシックのやつですよね。でスタンダードなのがエッセンシャル、はい、モケットのやつですけど、今回のはこのクラシックタイプなんで内装がレザーになっておしゃれになると。これいいですね、この組み合わせいいですよね、はい、そしてカブレオレなんでやっぱり内装も外装の一部っていう感じするじゃないですか。そういうことです、はい、でここモケットの標準のやつを仕入れてこない月村さん、うん、さすがだなと。探してましたこれを。これだいぶいいですね、はい、もちろんあのカバーもありますけれども、うん、ちょっとその質感が少し違うじゃない。そしてステッチなんかもこのダイヤモンドのステッチなので非常に高級感もあって、うん、なんか本当にちっちゃい高級車っていう。そうですね、はい、
でこのパイピングなんかは逆に白でちょっとアクセントになってたり、うん、あと、インテリアのトピックでいうと液晶メーターが標準になっている。これ液晶風中アナログメーターなんですよね、はい、こちらのタイプちょっと後で紹介したいと思います。そしてあとはもう一つ大きなトピックとしては電動サイドブレーキ、こちらがついにミニでも採用されたと、はい、前回前々回ぐらいに撮ったミニではやっぱりハンドブレーキなんだよって言ってたんですけど、電動サイドについて、そうですね、ただ、はい、僕的には割とがっかりポイントではあるんですけど、はい、これによって ACC の、 あのストップ&ゴーができるようになったっていう、うん、その辺の利点はあるかなと、はい、そしてあとはインパネに関してはピアノブラックサーフェスということで、これだけになりますけども、全体的なこの外装の黒のポイントポイントで押さえた部分と割と相性もいいのかなと。あと細かいところで言うと、カープレイとかドライビングアシストパッケージ、まあ、バックカメラももちろんそうですし、アームレストだったり、シートヒーター、カブリオレはもう歴代ずっとシートヒーターが標準なんですよね。この辺もついてますし、あとアンビエントとラッパレザーステアリング、あとライトパッケージなんかも全部標準になってます。意外にステアリングがいいですね。マイナーチェンジ前と少し質感変わってません、うん、なんかさっき握ってきた感じ、あれなんか良くなってるなって思いながら、なんかレザーの質感少しだけ変わってますよね、うんうん、これはじゃあ試乗の時に見てみたいと思います、うん、じゃあ続いてトランクも見てみたいと思います、はい、トランクはもう定番の、そうですね、ここを握ってあげて上から下に開くタイプですね、はいはい、あ確かにそう言われると、えどういうこと、いやでもなんかそこってなんかもう当たり前ように開けてましたけど改めて言われるとちょっと特徴的な部分であります。そうですね、はい、で80キロ、うん、だからちょっと腰掛けるぐらいだったら、はい、いけちゃうという、うん、そしてドランクの方は決して広いとは言えないんですけれども、215リッター、屋根を畳んだ状態だと160リッターということで、使い勝手いいとは言えないんですけど、うん、まあ最低限の、そうですね、まあ、日常の、はい、それ求めちゃいけないですこの車には。ただこれそんな中でもこれを上げたりとかできるようになってるんですよね、うんうん、いや開口部がこの限られちゃうと詰める荷物があってことなんで、 そしてあとこれも上げ下げができるようになってるんですよね、うん、よいしょ、こんな感じで、あとカブリオレあるあるだとそっち側のスイッチでしたっけ、これね、そこのスイッチが反応してないと屋根が動かないんですよ。そうそうそう、でこのこれを下ろした時に下ろし損ねてたりすると、あれ屋根が閉まんない閉まんないよってなる、ここが接触してないとですね、はい、そして後ろからもこれが倒せるようになってますので、はい、まあ、割と工夫次第では積み込めるかなと、うん、で僕メカニック時代あのタイヤ4本交換されてホイール付きのタイヤを4本カブリオレでお持ち帰りになった方もいらっしゃいました、はいはい、猛者です、うん、まあ、そんな使い方もできなくはないかと思います。続いてエンジンルーム見てみたいと思います。エンジンルームももうおなじみになっているかと思います、はい、2リッター直4ターボ、馬力の方が192馬力、そしてトルクの方が280ニュートンということで、うん、BM なんかにもこのタイプで積まれてるやつですよね。なのでいろんな車種に展開されてますんで、そうですね、まあ、信頼性もかなりアップしてるかなと、はい、であるあるといえばこっち側のエンジンマウントが割とこう抜けちゃうことが多いんで、まあ、定期交換、まあ、何年かに1回ですよね、交換が必要かなと。あとはこの辺のパーツもいろいろ出てますし、うん、あの整備性もかなりいいんで、まあ、困ることは基本的にはないのかな。そうですね、はい、そしてあとは燃費意外にいいんですよね。一応メーカーの公表値でいくと 14.8、 まあいろんなレビュー見たりすると、まあ、実測値で12から13ということなんですけれども、うん、エコモードなんかもついてますし、割とこう乗るシチュエーションなんかにもよって違ってくるんで、あのすごく燃費がいい方も中にはそうですね、なのでカタログ公表値にほぼほぼ近い実測で出せるっていうエンジンですからね、うん、割とこの辺、まあ、純ガソリンエンジンですけれども日常使いにもかなりいいんじゃないかなと思います、うん、そして組み合わせるミッションの方が7速 DCT ということで、これもマイナーチェンジからですよね、はい、1回目のマイナーチェンジから採用された7速の DCT になっております、うん、続いてマフラーの音も聞いてみたいと思います。お願いします。33度です、はいはい、スタジオを用意しましょう。そうだね、はい、欲しいね、初見解です。そしてあのカブリオレを紹介する季節じゃないです。10月ぐらいまでまたさようならって感じですよね。いやでも今のうち買っとかないと、はい、あじゃあちょっと待ってくださいね、はい、一回ソフトトップだけ、うん、えソフトトップどこでしたっけ、
あ、そうだ忘れてた久しぶりすぎて忘れてたここは変わってないよ。ちょっとこれ撮っといてください。これはい、はい、これですよね。このキャンバストップ風に。そうね、ここ残って、はい、ここだけ開けられるという、はい、いきなりガバッて開かないっていうのがこのミノ、はい、オープンカーのこのミニコンバーチブのいいところ。でかいサンルーフとかキャンバストップみたいに使えて、なおかつこのフルオープンもできるという。そうですね、前回恥ずかしいけどちょっと開けたいみたいな時はそうです、ね、サンルーフっぽくも使えて、そこからこう全開の動作に移るので、これがいい。この明るい内装ですよ、はい、最高じゃないですか。いいですね、これは見せびらかしましょう。はい、はい、あれなんかいいの乗ってんねってなるよね。いいですね、はい、おしゃれな感じが。あ、ちょっとあと正直ポイントいいですか、はい、あのここが、はい、ここがこれは交換しましょうあのカードホルダーかサングラスホルダーがついてて、サングラスホルダーがついてました、ね、はい、跡がついちゃって、ね、はい、これはパーツ交換しましょう。はい、はい、まあでもそこにサングラスホルダーつけていただいてもいいですけどねプラス思考じゃあ参ります。はい、この現行の FK、はい、初期型が一番うるさかったっすよね。マフラーもだいぶ静かだよね。なりましたよね、うん、前回のマイナーチェンジでなんかそのタービン周りが一新されてるんですよね、うんうん、パワーアップっていうパワーアップはしてないですけど、うん、あーこれ、うん、これですそしてステアリングはやっぱりしっとり重い、うん、だ乗り慣れてないとステアリング重って、うん、まあ、それでもあの一番初期型からとかしたら随分軽くなりましたけどね。そうですね。え、この革良くない？革すっごいいいっす、うん、なんか質感めっちゃアップしてます、うん、あとちょっとスイッチ類のこの前回も言ってますけどこのペコペコする感じ、はいはいはい、これに関しては、ね、あの押すと全体的にこう沈む感じ、うん、これに関してはうんってちょっと思っちゃいます、うん、ここはそんなにフラットにしなくてもうちょっとこういうね、物理スイッチのままで良かった気がしますよね、はい。そしてこう指紋が残る。そうですね、いちいちやっぱり艶消しの物理キーにしていただいた方が。そうですね、こっちのスイッチの方がいいと思います。あれなんか結構マイルドになってる気がするんですよ。いや足が結構やばいやばい、うん、まあミニにしてはっていうところだけど、うん、歴代乗ってきてる僕らからすると、うん、しっとりしてるというか、だいぶしっとりしましたね、うん、カブリオレでしかもフレームが、うん、あの3ドアと違うんですよね、うんうん、フロアがもっと分厚くこうサイドシェルとかなってたりとかして、うん、フロアの剛性めちゃめちゃ上げてあるっていう、うん、で下回りの補強もものすごい追加されてるんですよね、うん、だから結構あのタンタンタンっていうああいうちょっと固めの乗り味が特にコンバーチブルなんか特徴的でしたけど、うん、そこからするとだいぶマイルドになってる気がします、うん、歴代一番乗りやすいカブリオレかもしれないです。これでも本当にこう女性でもなんか疲れる感じはないだろうし、確かに、うん、これ多分国産車だからとかでも割とこうスタイリングのフィールぐらいかな、うん、吸って入れると思うんですよ。いやこれだいぶいいっすね。だ今僕一番買うべき車だと思うんですよ、うん、っていうのはもう次でもしかしたら EV がいろいろ入ってきて、うんうん、2000何年でしたっけ、30年までに完全 EV ブランドなんでしたっけ、うん、っていう話もあるじゃないですか。でこれまたプラグインとかになっちゃったらまたちょっと違うと思うんですよ。そうね、今現状クロスオーバーだけですけど日本に入ってきてるプラグインって、うん、ただそれってどんどん加速してって比率もどんどん上げていくじゃないですか、はい、だこの純ガソリンの3ドアとかカブリオレ、うん、特にカブリオレって値段の維持率すごくいいじゃないですか、うん、で僕中古車情報サイト見たんですけど前モデルですらまだ距離薄だったら200万円とかするんですよ、うん、するいい値段しますからね。だから割と値段も残るんでこの辺はだいぶいいんじゃないかなと、うん、ちょっとスポーツプラスに、あ、なんか随分もっさりしてんなと思ったらグリーンになってたんです、はい、そしてスポーツプラスでいいですか。はい、まあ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 って感じ、うん、気持ちよく走れますよ。パドル欲しいっすね。でもそうだね、はい、わあ、でもこの感じただ乗ってるだけなのに、うん、この探検してる感じしません？いいね、この感じ、こんな感じです。ただ日差しが暑すぎますこれちょっと屋根閉めて乗る季節になっちゃいました。いやいやいや、全然開けていきましょう。そして今回の車は後付けで地デジがついてるんですかね。そうですね、なので純正のこのナビ画面で地デジもご覧いただけます、はい、こんな感じです、はい、
あとはカープレイもついてますし、うん、あとはインターフェースがついてるということで、そうですね、ミラーリングなんかをプラスしてやっていただけると YouTube とか Netflix とか、うん、その辺も使えるんで便利なんじゃないかなと。あとこのメーターですよね、この針が液晶風に見えて実はアナログの針っていう、これ日が当たったりすると裏側が透けて見えるんですよね、うん、このメーターはちょっと賛否やっぱりあるよね。そうですね、うん、まあ今風っちゃ今風なんだけど、ミニに今風が必要かどうかっていう、いやでも多分この先行ったらメルセデスのあの EQS みたいな、うん、あんな感じのにどんどんなってきますよ、うんうん、デカモニターとか、はいはい、ここ全部液晶とか、はい、いやーやめてほしいな、こういうトグルとか取っといてほしいなうこういうトグルスイッチが、そうですね、うこれだって一番初期型から変わんないですもんね。そうですね、はい、デザインこそ違えとか、うん、すみません屋根閉めていいですか、一回閉めましょうかあの30度超えは、じゃあ閉めて、はい、30度超えはきついですちょっと、いやもうちょっとスピード出せればいいんですけどで一回サンルーフの状態から、はい、しますスライドで閉まる、まあ、動きも決してこう速いとは言えないですし、うん、あといろいろ資料見たら改めて言われたこれ、うん、ワンレイヤー、うん、一層構造なんですね、普通欧州車のソフトトップとかって、何層にもなってたりするじゃないですか、うん、ベントレーだと7層でしたっけ、うん、そんくらいあったりして、静かさなんかも結構アップしてますけど、ミニってこう一層の、雨降ったりすると結構バタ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 、なるほどね、あとは外の音意外に入んないですね、うん、一層なのに、うん、あと何といってもこのピラーの立ち方ですよ、A ピラーの、はい、そのおかげでオープンにした時の開放感はもう他のオープンカーとは比べ物にならないですね。そうですね、まあビートルとか昔のゴルフとかの感じ、最近のオープンカーはみんなね A ピラーがおでこぐらいまでブワーッと来てるんで、はい、上に見上げないと空が見えないけど、これだとこのままこのまま空見えますか、うんうん、ミニの場合は運転しながら視野に空が入るという、これ欲しいな、これいいっすよ、僕もちょっとだって改めて今回勉強していいなと思ったんですよ、うんうん、乗っといていいよね、持ってて、いやまたクラシックっていう取り物パッケージが一番いいなと思ったんですよ、うんうんうん、ジョン・クーバーだったら僕だったらスリードアの方がいいかなっていう、これをしれっとね乗ってたらおしゃれだしね、でユアーズまで行くとちょっと高級すぎる、うん、そしたらプラス60万円ぐらいかかるんですよね、うん、クラシックだと確か4万円ぐらいアップ、うん、スタンダードから、だからインテリアに関してはあのモケットのあの黄色いやつが良かったっす、なるほど、あれいいっすよね、はいはいはい、あとモケットのあのグレーのやつ、うん、ツイードみたいな生地の、うん、だからカブリオレってそういう内装を楽しむ、こうそうっすね、まあでもこれはいいっすよね、悪くない、もちろんスタンダードのあの一番スリードアのやつと同じシートで、うん、あえてそこで安く買ってレカロ入れたりとか、うん、なるほど、そういう選択肢もありですけど、ね、うん、このパッケージのまんま乗るんだったらあのすごいベストなのを仕入れたなと思いました、ありがとうございます。で何度も言うけどミーのこのシートって悪くないよね、いいです、特にクーパー S 以上のこのスポーツシート、うんうん、ホールドもいいし、そうサポートがちょうどそんなにゴリゴリじゃないけど程よくちゃんとサポートしてくれてて、じゃあ多分クーパーだともうちょっとこのサポートが低いんで、うんうんうん、少しこう何ていうんですかシートっていう椅子に近い雰囲気ありますけど、うんうん、まあ、その辺は好みですけどね、うん、割とこのしっかりホールドされるタイプに慣れてる方だと多分クーパー S 以上の方がいいんじゃないかなっていう、ベストバイです、いやいいと思います、はい、乗りやすい、ただないんだよね、玉も少ないですからね、玉もね少ないしオークション出てきても高いし、いやだって冷静に考えてくださいよ、だって400万円500万円出したらあの7シリーズの居留数買えますよ、前期だったら、うん、そこにこのブラインドもついてない車を買うんですよ、うん、だからもうなんか装備っていうよりこのミニっていう世界観を買うって感じですよ ね、うん、なんかもう不自由も買う時代じゃないですか、もうそれを楽しむ時代じゃないですか、うん、だからミニを選びに来る人って、はい、その予算でこの予算だったらこっち買えるよねとか、うん、そういう人っていないんだよね、ああそうですね、もうミニを買いに来てますね、そう
そこ の興味がある方は、うん、ぜひぜひちょっとこれ買って損ないと思いますんでね、うん、もうミニ初めてなんだけどっていう方にもこのカブリオレおすすめですよね、うん、おすすめおすすめ、全力で楽しめますよね、うん、ちょっとじゃあ U ターンしましょうか。よいしょ、ポパンポパン、この辺は最低限ついてるんですよ、うん、初期型と2台目乗った僕からするとバックカメラいらないですけど、ね、このちっちゃい車、ただかぶりは後ろの視界あんま良くないんで、そうね、まあ、ついてればついてる、まあまあまあ、このステアリングのアシストもありますしね。いや、パドルはでも欲しかったな、うん、ありがとうございます、はい、じゃあ最後になりますけれども、今回こちらお乗り換えなんかでも非常におすすめですよ。そうですね、はい、まあ、ミニからミニへ、ミニからミニへ、もしくはまあちょっと1台買い足しても邪魔にはならないサイズですので。そして最近あのミニのホームページ、はい、月村さん見ました、うん、見てない、あのホームページの方にですね、納期遅延のお知らせということで、あ、はい、納車もかなり滞っているようなんで、うん、まあ、この辺即納ですから、はい、まあ、その辺のメリットもあるのかなと、ぜひお問い合わせください。というわけで今回はミニクーパー S コンバーチブルをご紹介させていただきました。車両の詳細は動画の説明欄よりご確認ください。最後までご視聴ありがとうございました。ありがとうございました。